ここで待っています。ぼーっとするんじゃない。ほら、行くぞ。こっちだ。父さんと母さんじゃないよね。悪人が封印を破ったために世界は崩壊し、多くの命が失われた。門鉱山のみんなもいなくなった。なぜあらがう？これはそなたが夢に見た光景だ。ここに残ろうよ、兄さん。最初から俺たちは一心同体だっただろう。ヒロ、ずっと待って。ここにいれば苦しみはすべて消える。そうすれば、兄さんが望んだ安らぎが手に入るんだ。待って、俺たちは悪人に飲み込まれたんだ。諦めろ。まだだ。このまま生きて囚われ続けるくらいなら、自由な魂だけでも大地に返そう。そしていつか僕が必ずみんなを連れて帰る。だから僕この罪を背負う。そうまでして俺を拒むのか、兄さん。君は光によく似てる。だけど光じゃない、偽物だ。忘れるな。たとえ全ての人間が自由になったとき、光は永遠に我の手中にあり、光を見捨てたのはそうだったのだ。大丈夫だから。見つけ出すよ、光。